選ばれなかった人間は何も選ぶことができない。それがこの25年で学んだことだ。おかえり。こいつと俺は同じ養護施設の出身だ。親に選ばれなかった俺たちは生き方も選べない。18歳で施設を卒業したものの、家賃を含む生活費をアルバイトで賄わなければならず、俺たちは大学を途中で辞めた。少しでも出費を抑えるために2人で住んでいる。兄弟でも恋人でもないのに。選ばれなかった俺たちに選択肢なんてない。生き方も幸せも選べない。あのさ、カイ。ん？